めんごめんごめんごめん。兄ちゃん、かわいいね。あ、ママおる。ママにあげて。ママにあげよう。こっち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 。ママにあげて。こっち。猫よけがあるな、ここ。いついた。ここに置こうか。ママにあげよう。ママに。ママのとこ。ゲームできる。はいで。こうしよう。はいで。ママ、猫よけついた。朝あった子なかったよな。ママ可愛い顔してるわ。コーズさんと。あった今日はついて。またやってよ、ちょっと。あったちょっと。こっちから見てんじゃん。あー、猫がついておる、ママの方に。あ、見よる見よる。大丈夫。気を飲め。はい、気を飲め。大きいなんで。飲め飲め。かな。はい、気を飲め。ママに飲んでほしいけど。確かに飲むかな。ダメか。おっぱいがいいのか。出てきたよ、後ろ。出てきた。バレたら怒られる。ここ出てきた。匂いでわかるんじゃ。飲まんな。出てきた。なさがりおる。飲まんな。ミルク飲んだけんかな。ミルク邪魔したの。白黒ちゃんどこ行ったのかな。下におると思う、多分。すげえな。うん。飲んでんかな。どこ行ったのかな。うん。かわいいな。あ、飲みあるよ、母さん。飲みある、ほら。あ、尻尾振れる。はい、トラント。白黒はよう飲んでるけんお腹いっぱいなんよね。めっちゃ白い子いけおる。かわいい。
怖いかな、尻尾が。なんでかな。なんでかな。何しよん、あいつ。なんであいつのまんの。あいつ何しよん、どこ行った。そこ痛いよ。そこ痛いよ。めっちゃ波おるが。めっちゃ波おる。めっちゃ飲むの。なのに私もどこ行ってなんか泣きおるし。おいしいよ。白来た。みんな来た。おいしいよ。ちょっと離れとったらいいかな。黒白はお母さんの真似じゃんかな。白い子になんかするとね。うん。めっちゃ飲んだな。綺麗。なんだろう。白い子こんな。あっち行った。おいしい。おいしい。おいしいね。
ちゃんミルク飲もうよ。だいぶ大きくなったな。うん。基本。足短いよ。うん。太いな、でもうん。足。こっち来い、こっち来い。こっち来い、こっち来い。さあさん、もうすぐ車バックしてほしいな。なんで？ポコちゃんと思って。うん。うん。おいーって言うな。あ、取れるかな。届かないんだね。うん。見せて。あ、漏れた。ちょいね。ミルク。あ、しゅうちゃん、目が。似合ったん。似合ったん。食えるのか？うん。ママどこ行ったん？ママは？蚊がおるな。ママ遊ばんないよ、それで。で見よるよ。な。ママは？